こいつ頑張ってんの？最近頑張ってる。で、最近ここの唇の色が、そうね、うちの好みっぽくなってきてる。いいかな。あ、VDL も、このブランドは、好みと分かれるんだけど、うちはね、このブランドあんま好きじゃない。でもこの子も最近インスタとかで頑張ってる。こいつはインスタで頑張ってるの、うん、頑張ってる。でもうちはこれね、友達はめっちゃいいっつってたけど、それは分からないな。うちも買ってみたの、これとかこれ。でも5分の1だけ使って使わない。ポンポンシリーズ。ポンねえ、ヘラヘラ。お、ブリメラもあるよ。ブリメラうるさいよ。このパックすごくいい。安いんだよ。これ 5枚で1万ウォンだから1個で2000ウォンぐらい。200円。結構いい。うちめっちゃ愛用してる。ほら、これブラックファンデーション。これうちめっちゃいい。最近ほんと推し、一番の推し。ヘラ買うときはちょっとうちのオンマ通してほしいよね。うん。これがね、このめっちゃ黒いやつ。うち最近タンニング化粧にハマってて、これ買ってやってみたけど、うちの肌の色とあんまり変わりがなかった。やっぱ急にテンション上がってるね。興奮してんの？ね、ちょっと年を取ってきたら髪の毛やっぱりね、すごく気になるんだよね。脱毛とか。なんでこんな話したんだろう。ここで紹介するブランドはみんな知ってると思うからね。お兄ちゃんとか脱毛のシャンプー必要じゃない？脱毛？うん。育毛じゃなくて？育毛が何？ハゲ？生えるやつ。育毛お兄ちゃんとか必要じゃない？いや、それは必要だよ。買えば？使ってるよ。なんかわかんないけど、ここめっちゃ紹介してるね。オリーブヤング行く、すぐ横にあるんだけど。あったんかい。ねえ、ね、ちょっとおかしくない？ここで、この前にめっちゃ大きい化粧品屋さんあんのに、ここにもあんだよ。なんであんの？かわいそうじゃん。イメージちょっと変わったね。韓国といえばオリーブヤングじゃん。でもオリーブヤングがやっぱり一番だよ。どこに行ってもあるから。すぐ駅前にあるからね。うち、なんかよく聞かれるんだけど、何のブランド品使ってるか聞かれるんだけど。化粧品？うん、化粧品とか、うん、韓国人何使ってるのって聞いてるけど、みんな日本のブランド結構使ってる。ただお兄ちゃんが日本で遊んでる女の子とかはみんなオリーブヤングでお土産買ってきてって言うんだよね。へぇ、ほんとセフレ。興味ないんだけど。オリーブヤングでは、なんか一般的な化粧品も買えるけど、やっぱり薬とかああいう系の化粧品だと結構いいんだよね。フランスから来たなんか化粧品たち。オリーブヤングではこういうブランドをよく買う。俺これつけてた。これスプレーの化粧水でしょ。化粧水？これ化粧水っていうの？化粧水は何や？スキン何や？スキンみたいなやつ。うん、スブ
パン、あれスプーンスプーン、そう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 、2つで2000円ぐらいやから、すごい、最近見つけてすごく安くてただ買っていったんだけど、これ良かった、肌にすごく良かった、これ日本でも最近あの流行してるやよ。俺が遊んでる女の子いつもこれ買ってきてくる、みんな。あ、でもこれ韓国で実際にイメージ的にはミチャンセンはちょっと安めなのか、めっちゃ安いやつ。おっす。でもこれちょっと中学生とか高校生たちがお金ない時にこれ使ってたんちが。いや、そんなディスって。クッションとかもこうやってパッと見れるのに集めてくれてるからちょっとありがとう。オリーブやん、ありがとう。日本で結構人気かも。お土産人気シリーズ。これでも分かんない。結構これ買って帰ってくるときこれ買ってきてっていう。そうなんだ。あ、これもなんだよね。え、これも？これでも。これ買っていったらもうチューしてくれるいつも。あ、これパッドも集めてくれるんだよね、こうやって一人一つパッて。そこがいいとこなんだよね、オリーブヤンドな。なんか BB とかはよく見るけど、クッションなんで欲しかったんだよね。見せてみて。あー、ちょこっとカバーできて。ドクサクルって。あ、ちょこっとカバーできてる感じがあるんだけど、うん、うちだったらこのポンポンだけ借りてポンポンだけこれを使う。じゃあこれ買う。これ今ワンプラスワン、一個プラスだから、これあの歯につけて歯の黄色いやつを白くしてくれるやつ。うちこれよく使ってたけど、効果は自分だけ分かるぐらいの効果がある。これニキビパッチ、ニキビスティッカー、うシール、ニキビスティッカー、ニキビの上に貼るシール、隠すやつ、直すやつ、直すやつで隠すのも可能。あ、それ俺も欲しい。もう一個買っとく、うん、持っていく、持ってく、お前撮影手伝ってって、お前むしろこれメインだろ、お前。今わかったの。